皆さんはこの生き物が犬に見えるでしょうか、それとも猫に見えるでしょうか。答えは分かりません。ドキュメンタリー系の番組か。なんだこの生き物、かわいいな、思いっきり首絞めてえわ。しかし私たち人間が持つ視覚情報は知識や経験のもとある程度答えを絞ることができます。私たち人間が見ているものは果たして本当に正しいものなのでしょうか。この段ボール奥行きどうなってんだよ。どうしてこの絵にスポットしたんだよ。今回は人間の脳みそが…何人家の前でこそこそやってんだ。おい、誰の許可取ったんだよ。トイレなら貸さねえぞ。ちょっと止めろ止めろ。これドキュメンタリー系で生放送してたってこと。こういう系で放送事故起こしてんの初めて見るわ。なんか違う番組に紹介しそうなんだが、ブレイキングダウンみたいなの始まんねえかな。何なのお前ら、まさか取材するなら俺に一言必要なんじゃないの。段ボールの中に入ってるうんち投げるよ。俺は平気でそういうことするから。会話の内容と音楽のまったり感が全然マッチしてねえ。いや、ここ行動なんで。てめえがおかしいんじゃボケ。うんち投げてみろや。こいや、やってるぞ、やってるぞ。お前のうち硬いか。ゆるゆるだおい。今回の人間の脳みそが持つ不思議についてはここまで。次回は自称家事手伝いの男性、無職74歳と当番組男性プロデューサー34歳のドキドキ捨て頃ガチンコバトルポロリもあるよです。どうぞお楽しみに。何これ、次も絶対見よう。